2024年3月18日月曜日、日本時間夜10時を回りました、極楽研究所第143回スタートです。皆さんこんばんは。俳優、声優、そして極楽研究所所長の石野隆三と、はい、アシスタントの諸角恵佳です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、久しぶりの配信でね、なんかちょっといろいろとトラブルがありつつ、そうですね、始まる時間がちょっと遅くなってしまいましてね、失礼をいたしました。はい、はい、すみません。はい、ちょっとなんかね、諸角さんの声遠いな、なんでだろう。おお、じゃあマイクのポジションが悪いのかもしれないですね。ちょっとずずっと近づけます。はい、ちょっとこんな感じで、うん、どうでしょう。このぐらいだったら入りますか。もっと近くてもいいかも。もっと近くてもいい、うん、なるほど。こうかな。なんかね、バランス的にね、諸角さんの声がすごく遠くに聞こえるのはなんでかな。いや、わかんないです。久しぶりなんでマイクの距離感がちょっとわからない。あ、こちらはバランスいいですよ、だって。あ、そう。あ、本当ですか。あれ、そうですか。じゃあ私の方の問題かな。なんだろう。行き過ぎ？ちっちゃく入っちゃってるのかも。なんだろうね。ね、なんですかね。何か接触が悪いか。どこどどどどどどどガリって言った、ジリジリジリっていえいえ、うん、はい。いや、はい、ちょっとだいぶ久しぶりの、ね、配信になりましてですね、なんかいろんなことが、ね、ちょっとわたわたした状態で始まりましたけれどもね、この極楽研究所はですね、知的楽しいを極めるということをテーマに、いろいろなね、ことに取り組んでいる番組でございます。ね、もうなんでそんな、はい、一番もう世間に受けないところを別にこう攻めなくてもいいんじゃないかというようなね極めてニッチなところをこう攻めていこうという、まあ、ちょっと変わった番組でございますけれども、ね、どうか一つよろしくお付き合いください。この番組ではですね、私が気になるテーマを掘り下げてみたりですとか、それから朗読や語りなどの音声表現をやってみたりですとかね、面白いすごいと思った方をゲストにお迎えして、お話を伺ったりですとか、それから皆様からのご質問にお答えしたりですとかね、まあ、とにかく面白いすごいと思えることを何でも取り上げていこうというね、うん、そして知的楽しいを極めようという番組でございますので、もしねよろしければ皆さんのお友達にもぜひぜひご紹介ください。一番下のところにね、左から3番目矢印マークで、シェアするボタンがございますので、ぜひ皆さんのお友達にもね、この番組ご紹介いただけたらと思います。さあ、ちょっとあまりにも久しぶりなんでね、ちょっといろんなことがこう、調子が出るまで時間かかるかもしれませんけどね、どうか皆さん、はい、一つ今日のところは多めに見ていただいて、ね、よろしくお付き合いください。それでは今日もお楽しみを極めてみましょうか。今ねちょっとね、はい、レコーディングしてるあの機材がトラブりまして、なんとはい、ちょっとその再起動しながらね、お話しするんで、ちょっと間をつないでてもらっていいですか。おお、はい、急に来た重大任務。なんかねちょっと調子が悪いです、いろいろと。あらあら、どうしちゃったんでしょう。はい、あら、まあ、クラブハウスの方は安全につながってるんですか。クラブハウスの方は、クラブハウスの方はつながってるっぽい。あ、なるほどなるほど、うん、これはね、ミキサー経由で直接送り込んでるんで、こっちは多分あんまり影響を受けてないんじゃないかなと思うんだよね、うん、なるほどですね、うん、場をつなげということですので、はい、まあいつもはワンセブンライブだけでやっている生放送が今回はクラブハウスでも聞けてしまうという状態になっておりますので、はやぶささんこんばんは、はい、今日は、はい、今日はね最初からお聞きいただけてる、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとだいぶ久しぶりなんで、おーごめんね。はい、大丈夫です。
なんかやっぱり諸角さんの声がね、はい、すごく遠くに聞こえるんだよね。なんででしょう、どうして。でもあれだよね、聞いてる皆さんの方には特に問題ないということなのかな、みたいですけどね。なんだろうね、なんでしょうか。まあ、いやもうこの、はい、間、まあ2月の11日から始まった私の公演が、ようやく3月の3日に東京公演で、ね、大阪公演から始まって東京公演、無事に終わりまして、前に行って終わりましてね、お疲れ様でございます。ありがとうございました、ね、見に来てくださった方も本当にありがとうございました。で、まあ、公演が終わったらこうすぐに終わりってことにならなくてね、なかなかね、いろいろと後始末があったりとかね、特に支払い関係とかね、棚卸しとかね、いろいろあるんで、終わったからっつって入ってすぐに楽にならないというのが毎度のことなんですよ。で、そうですよね。そうそう、それでね、まあ、ちょっと公演が終わった後もしばらくちょっとお休みをいただいて、でようやくそろそろ再開できるかなというところ。まあ対外的なことはね、一応全部ケリをつけたんだけど、まだ自分のことはね、まだ公演関係のことまだ若干残ってるんですけど。あ、そうなんですね。アンケートの集計とかね、そういうのが、ある。まあまあ、でも対外的なことはもう一応全部終わったんで、これで少しね、落ち着けるかなという。お疲れ様でございます。ありがとうございましたね。でまあそんなわけでちょっとね、なんか、はい、まあ、途中1回挟みはしましたけれども、ほぼ1ヶ月ぶりぐらいな感じになっちゃったんで、そうですね、はい、ね、だいぶいろいろ調子が出ないかもしれませんけれども、ね、感覚を取り戻すまでのちょっと時間がかかるかもしれない。そうそう、うん、まあそこのところはちょっと今日のところは一つ多めに見ていただいたということでね、はい、お付き合いください。はい、さてそれじゃあね、早速今回のお題をご紹介いただけますか。はい、本日のお題はですね、寿命について考えてみるということで、結構こう深い感じのお題となっているんですけれども、はい、はい、なんでねこんな重たいテーマを今回ちょっと選んだのかというとですね、まあ、はい、これはもう皆さんも多分同じように感じてらっしゃる方ね、中にいらっしゃるんじゃないかなと思ったりするんですけど、まあ、ここのところね、その一時代を築いた方ですとか、それからそれぞれのまあ業界でね、秀でた業績をこう残された方がね、まだ現役真っただ中だろうと思われるところで、旅立たれることが非常にこう、なんていうんですかね、続きましてね、でまあ大体こう例えば芸事であるとか、それからクリエイターの方であるとかね、まあ、いわゆる表現者であるとか、そういう人たちって、まあ、50歳60歳ぐらいっていうとこう一番こうね、円熟味を増してきてこう充実してくる頃だったりするじゃないですか、ね、いろんな意味でね。でそういう世代の人たちがこう、まあ、次々とね旅立たれていくっていうことをこう、まあ、見ていてね、まあ、続くなというのもあるんですけど、こう、まあ、自分もね、私なんかもこうそれなりには年食ってるから、こう嫌が多いでもその同世代の人がね、そうやってこう次々と旅立っていかれるとね、やっぱり自分のこともやっぱ考えたりするわけですよ。あとどのぐらい時間残ってんのかなとかね、まだ早いですよ。いや、そういうふうに思われている人たちが次々とさ、ね、まあまあね、旅立っていくわけじゃないさ、ね、だからこれはやっぱりこうなんだろうね、なんか世代的なこともあんのかなと思ったりもしなくはないんだよな。まあ、ね、これなんかの折に触れてね、言ってることなんで、もしかしたらこちらでも言ってるかもしれないんだけど、私らがね子供の頃って非常に いわゆる育ち盛りの頃って、ものすごく環境悪かったんだよね。
年齢にするとそうだね、50代半ばぐらいから60代ぐらいいっぱいぐらいまでの世代って、子どもの頃、いわゆる成長期の頃のその社会的な環境ってむちゃくちゃ悪かったんだよね。関係あるのかどうか、それがね関係あるのかどうかは分かりませんよ。まあ分かりませんけど、本当に良くなかったの。いわゆるその公害、ありとあらゆる公害がもう最悪な状態でね、その史上最悪な状態で、海も汚れ空も汚れ、でその上に日々食べるものの中にね、食品添加物、まあ保存料だったり着色料だったり、それからまあ品質をねこう改良するためのものだったり、まあいろんな食品添加物がやっぱり一番多かった時代でね、成長期の時にね、そういうその辺がだいたい50代の半ばぐらいから今60代いっぱいぐらいまでねの人たちがね、そのそういう時にこの成長期の子供時代を過ごしてるんでね、関係あるのかないのかっていうのは分からないんだけど、ついついねやっぱり勘ぐってしまうなと。で自分もそういう環境的なことがもし影響してるんだったら、自分もねその一言じゃないなって思ったりもするんですよ。いやもうとにかくね、子供の頃ひどかったからね。そうですか。光化学スモッグってまあ最近はあんまりさそんなに聞かないでしょ。はい、もう毎日のように夏場とかって光化学スモッグが出てて、外で体育ができないみたいなね、小学校の頃。で私の通ってた小学校にはその当時体育館がなくて、だから体育の授業がね自習になったりとかしたことあったんだよ、よく。効果がすごく出てるから外で運動しちゃいけないって言うんでね。はあ、なるほど。あとやっぱり行動経済成長期でこうみんな見栄えのいいものに飛びつく傾向があってね、だからお菓子でも食品でもやっぱり色鮮やかなものが売れたっていうのがあったんで、だからすごいそのなんだろうな、あの着色料とかの数もものすごく多かったしね、それから日持ちがするようにっていうんで保存料の添加料もすごく多かったりね、で後になってからねそれ発がん性があるよとかっていうのが分かって使用禁止になったようなものとかっていうのが、結構いっぱい使われてた時代っていうのがあったんだね。なるほど、昔ね。でそういう時期にね、まあ、あの私らこう子供時代過ごしてるから、まあねえ気にしてなるべく取らないようにってしていた家もあったのかもしれないけど、そういうご家庭はねやっぱあるって言いますよね。そういう得体の知れないもの食べるなみたいな、だったら野菜食えみたいな。まあそういうことが関係あるのかないのかは分かりませんけどね、あまりにもこう同世代がねまだ早いって思われるような、ね、60代とか50代の人がねこう旅立っていくのをこう見せられるとね、なかなか複雑な心境ですよね。いや結構やっぱ複雑にはなりますよね。なんかもうでも私そう石野さんみたいになんていうの、現実的な考え方ができなくって、絶対的にこうなんていうんだろう、なんて言えばいいんだろう、本当にこう非科学的なことでしか考えられないから、なんかなんかその人のもともと持ってる、まあ、なんていうの、エネルギーみたいなのがあって、なんかそのエネルギーを出し切っちゃったから寿命が来ちゃうのかなとか、そういう風に私は考えちゃう。でもさ結構ね、まだ仕事をこうバリバリやってる真っ只中だったりね、完成してない作品を抱えている人だったり、今日もねイラストレーターの有名な方がね、亡くなりになったっていうことが、まあ、発表されたりとかねしてて、で皆さんこうもうリタイアしてね長いこと経つ人はね、もうそれは人間こう生き物は生まれたと同時にそれはもう死ぬことは約束されてるわけだから、ね、もうリタイアしてしまってね、もうのんびり暮らしている方がねその人生を全うされたというようなね、まあ大往生とかって言われるようなことだったら、まあこれは仕方がないかな。
なってか、ね、悲しいことだけど思ったりする、うんまあ、なんとか納得させられることもできるんだけど、まだねバリバリにやっていて、まだこれからやりたいこともあるみたいな、ね、取り組んでる作品もあるとかね、うん、そういう状態でこうね、こう言ってしまうっていうのは、なんだろうなぁなんていうふうに思ったりしてね。そうですね。いやもうでもやっぱこれが定められてる運命っていうやつなのかなとかってやっぱりどうしても思ってしまいがちです ね、 ね私はやっぱり。あとね、今 SNS がまあいろいろとこうなんていうのかな、機能がね充実していて、これはまあ有名人とかに限らず、その、うん、誕生日を教えてくれることがあるでしょ。あそうです ね、 ねそういう SNS もあるよね。ありますね、うん、でもうね、亡くなった方の誕生日も教えてくれるっていうことが、ね、それは嫌ですね、うん、まあ、亡くなった方のねそういうアカウントの設定をなかなか遺族の方がねしない、まあ、やり方がよく分かんないとかっていうことでね、うん、そのままにされているケースが結構あったりして、うんうんうん、亡くなりになった方はね誕生日がこう SNS を教えてきてくれたりするわけだよ。私は、まあ、講演活動をずっとね若い人たち、自分よりもずっと若い人たちにこう支えてもらってた時代、まあ、今でもそうなんだけど、その、私よりも若い、ね、手伝ってくれてた人たちって、まあ、何人かもうすでに亡くなってるのね実は。へー、うん、でその中には30代そこそこでもって亡くなってる方も何人かいて、でそういう人の誕生日をねこう SNS 経由でこうお知らせが来たりするとね、忘れたいわけじゃないんだよ、まあ、決して忘れたいわけじゃないんだけど、うん、なんかこう複雑な心境になるよね。そうですね、何なんだろうな、その人の寿命というもの、うん、命というもの、うんうん、そうですね、なんだろう、決してその人がこう不摂生をしていたとかね、無茶をしていたとかそういうことでもなく、うん、若くしてね病気にかかってしまうとかね、うん、っていうのは事故に遭ってしまうとかね、それを運命といえばそうなの、そうとしか言うのがないのかもしれないけど、うん、こういうものをこうどう受け止めたらいいのかななんてね。そうですね、受け止めるなかなかね、近しい人であればあるほどやっぱり受け止めるのって結構辛いよなっていうのはありますよね、うん、やっぱりどうしたって。そうね、特にね若い人がね亡くなった時はね、うん、うん、そうですね、なんかどうしてそうなっちゃうんだろうというか、うん、まあね、どうしてもっと早い段階で気づけなかったんだろうとかね、そういうやっぱりいろいろな、うん、まあ、後悔ではないですけどやっぱり思うことはどうしても出てきちゃいますよね、うん、若くして亡くなるっていう方がまあ知り合いであったりとか、つながりがあったりとかだと、そうね、うんうん、こうね、そのまあ亡くなった本人はねもうどういう風になってるのかわからないんだけど、うん、そうですね、ね、こう残された側それどう受け止めたらいいんだろうみたいなことをね、うん、最近ちょっとこう諦めきれないっていうのはあったりするじゃない、人によってはね、当然、まあそうですよ ね、そんなまさかみたいなね、うん、それをこうどういう風にね残されたものはこう自分の中で消化していったらいいのかななんていう、いつまでもうつうつとしているわけにもいかないしね、物事はどんどん先に進んでいくわけだからそうです ね、 ね、そういつまでも引きずってるわけにもいかないんだけど、そうかといって忘れたいわけでも決してなくてね、そうですね、うん、まあ何でしょう、分かんないですけど、私自身はそのまあ個人が、まあ、
身内とかで、まあ、要は亡くなった人とかがいた時、じゃあどうしてたかっていうと、まあ、もちろん悲しむ時は悲しんでましたけど、なんかそれと同時にやっぱりその個人の思い出をやっぱり楽しく語り合って、ああだったねこうだったねっていう風に言い合ってたなと思います。今までの人生の中でその、うんうん、なんかそれだけでもこれちょっと気持ちが変わってくるのかなっていう風に思うのと、まあ、あとはそのね、やっぱり自分のそれこそ両親とか、まあ、うーん近しい人本当にとかはやっぱりなんかこう、あ今のこの瞬間が本当に大事な瞬間なんだなって最近すごい思うことが多くて、そうね、うん、後になってからさ、あ会いに行けばよかったとかね、うんあの時行ってれば、会いに行っていればよかったなみたいなことをなるべくね思いたくないなというふうに最近特に思うのね、うん、いやそれは本当そうですよね、後悔になっちゃったりするので、うん、結局そうそう、なんでねちょっとこう公演終わった後ね、ずっと身動きが取れなかったんで、うん、なおのことですよね、そうそう、そのタイミングでいろいろ、うん、そうなんだよ、だからちょっとね今こうまた行ける集まりとかね、うんうん、なるべくこうちょっと顔を出しておこうかななんて思ってあんまりそういう人の多いところって得意じゃないんだけどさ、あ分かります分かります、うん、先週この間のね一昨日か土曜日、うん、一昨日の土曜日なんだけど、大学の恩師がね定年を迎えて、うん、でまあ退職されるにあたってね、うん、最終の、まあ、記念講義があって、うん、その後謝恩会があるっていうんでね、前はねそういうのって私あんまり行かなかったんだよ人の多いところ苦手だし、うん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 、だけど先生方ね皆さんもご高齢だし、今こう行って おかないとね、うん、会っておかないと、うん、なんか後悔するんじゃないかっていう気がしてね、うん、であんまりそういう人の多いところ得意じゃないんだけど行ってきたのね、うん、で、お話をこう、まあ、40年ぶりに会った先生とかね覚えてらっしゃいますかって言ったらね、覚えててくれたね。ああ、そういうの嬉しいですよね。で、ある先生はね、うん、お前よ、ちゃんと今食えてんのかって会うたんびに言う先生もいればね、その、なんだ、道を踏み外してもいいんだという例としておー私を引き合いに出してるっていう先生もいてね、うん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 、まあまあ在学中は迷惑をかけましたってことはね、まあ、十分に詫びることができたんで、それだけでもよかったなと思ったんだけどさ、でその退職される先生はね、もうほんと40年ぶりっていう感じで、なかなかこうお会いする機会がなかったんでね、うん、なんでまあその在学中のね、その真面目にやらなかった、ね、ちょっと迷惑をかけた先生方にそれをまあお詫びをしてね、でまあまあそのね、勤め上げたことはお祝いをし、なんかそれができただけでもなんかちょっとこう胸の使いが降りたような気がしてさ、うんうん、ありますね、うん、そういうのは、うん、いやだからね本当にいつ何時誰がどうなるかなって本当にわからないから、やっぱり一期一会じゃないですけど、やっぱり本当にその瞬間を大事にしてやっぱり生きていかないと、結局どこかでこうしこりになって残っちゃうんだろうなっていうのは最近思うことでそうなんだよね、なんかねなんだろうね、こうもういよいよもってこう、うん、なんだろう、周りもそうなんだけど、やっぱり自分も含めてね、うん、そうですね、うん、どうなるかわからないから、うん、会いたいと思ったら会いに行こうとかね、うんうんうん、まあ別に無理をするわけじゃないんだけど、うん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 、そんなことをちょっと考えるエピソードがいろいろあってね、
やー本当にもうなんかまあのー、なんだろう、著名な方がね、なんていうの、こういう芸能というお仕事がね、まだ、始まって100年そろそろ経つ経たないぐらいなわけじゃないですか。だからやっぱり今まではいろんな人がもちろんね生まれて亡くなってっていうのを繰り返してて、まあまあ、要は自分の人生に関わってなかった人の方が多かったわけじゃないですか。それがやっぱり今そういう芸能のお仕事をされてる方がたくさんいらっしゃって、でその方たちもやっぱり年を重ねていかれていって、まあ、まあもちろん若くしての方もたくさんいらっしゃるんであれなんですけど、なんて言えばいいのかな、知らなかっただけで多分今までもきっとたくさんそういう方はいらっしゃったんだろうなとは思うんですよね。なんかただその中にやっぱりその芸能というお仕事をしてる方が増えてるからこそ、いろんな方が亡くなってしまったっていう、なんて言うんだろう、人の生き死にに関してこう触れる機会が増えてきてるのかなっていう感じがあるので、もちろん心も痛むし悲しいなって思うんですけど、なんか何ですか、喪に伏すことが伏しすぎてても逆に個人に申し訳ないのかなっていうのはやっぱりありますよね。今を生きてる私たちがやれることってなんだろうみたいな。そうね、これ今お聞きのね皆さんどうですかね、ご覧になってる皆さんね、こんなことがありましたみたいな、もしエピソードがねございましたらぜひ、ね、お聞かせいただけたらと思うんですけどね。なんかやっぱりね、その活躍してる人ってずっとそのまま活躍していそうな気がするじゃない。いてほしいと思ってしまうんですよ、どうしても。そうだから、ね、ザ・ドリフターズのメンバーの方が、ね、亡くなられてって、やっぱりちょっとやっぱ、まあ、私は、世代っていう世代ではないにしても、やっぱりその両親の、趣味だったのもあって、すごい幼少期から見てたのもあったから、すごい親しみがあった方たちだったので、まあイカリアさんはじめ、ね、亡くなられたっていうお話を聞くたんびにすごいショックでしたし、志村けんさんの時はもう2日間ぐらい泣いてましたからいやそう結構うわって思う時はありますけど、なんかそういうね、芸能にしろ芸術にしろ、ね、文化的なことにしろね、もうその人だけのものではなくなっているものって結構あったりするよね。 ありますね、すごくあります。感性だったりね、芸だったりね、そういうものがこうなくなった、もうこの新しいものが見られないっていう喪失感みたいなのっていうのがこれだけ続くとね、いやー結構こたえますよね、正直。もうね、引退されてもう芸能活動はやってないよとかね、もう創作活動から一線からは引いてるよとか、そういうね、ケースもあるから、それはね、まあまあこれは順番だからしょうがないかなって思うこともあるんだけど、なんかね、まだバリバリやってる真っただ中でね、まだ若いなって思えるようなね、ところでこう、旅立たれてしまうものをこうどういうふうに受け止めていったらいいのかななんてね。ねえ、だからなかなか難しいところですけどね。何ですかね、人生の悟りを早くに開いてたみたいな、そういう感じですかね、それ一つ考えるとしたら。なんかね、特に思うのはこう昭和の頃にね、こう一つの時代を築いた方でしょ、やっぱり今ね亡くなって。昭和の頃からずっとこう活躍されてた方でね、それで今でも現役でまだまだこれから新しいものを生み出す、新しい芸を見せてくれるであろうと思っていたところがこうプツッと途切れちゃうっていう、
これが一人や二人じゃないっていうね。そうなんですよね。これなんだろうなと思ったりするんだけどね。いやまあ難しいですよね、まあ、確かに生活習慣とかそういう部分も必ずしも何て言うんだろう、否定できないというか、まあ、やっぱりそういうところも多少なりともあるんだろうなとは思うんですよね。やっぱりそれは健康を保ちにくい世の中になってるってこと？あ、まあ、っていうのもあるかもしれないですし、なんかちょっとこう SNS で見たんですけど、うん、そのやっぱり睡眠時間、いや、イラストレーターさんとか漫画家さんとかって結構睡眠時間を削る傾向にあるじゃないですか、うん、やっぱりそれが、まあね、忙しい人は特にね、そう生活が不足になるとかね、うん、健康を保ちにくいっていうのはあるのかもしれないよね。そうだから睡眠時間がやっぱり足りないとその分っていうのを見て、うん、あーっていうのはちょっと思ったんですよね。だから逆に長く、生きていらっしゃる漫画家の方は俺はちゃんと寝てたみたいなことをおっしゃってる方もいらっしゃったみたいなので、まあ、やっぱり、まあ、睡眠というか、まあ、健康にどれだけ類できているかっていったところも一つなのかなとは思ったりしてるんですよね、個人的に、うん、いやもうだんだん無理聞かなくなってくるっていうのをね最近、うん、しみじみと感じることが増えた。もう無理は絶対しちゃいけないと思います。だって、ね、ほら今流行りの天下の大谷翔平選手はもう絶対睡眠時間は削らないって言ってるぐらいなので、うん、やっぱりパフォーマンスを、そう、まあね、いいパフォーマンスをするためにも寝た方が本当はいいんじゃないのかなっていうふうに私は思うんですよね。なるべく寝る時間を確保するというか、でもね、なかなかこう世の中がこう貧しくなってくるとみんなねこうどうしても無理しがちだよね。そうなんですよね。だからねえ、なんか健康に類しろって言われたって、でも働かなきゃ生きていけないんだよっていうのもやっぱりあるじゃないですか。ね、頭ではきっとねみんな分かってるんだけどっていうね、現実がそれを許させてくれてない状況っていうのはもう大問題ですよね。本当だよね。うん、ここはみんなもちゃんと問題視してってなんならちょっと思っちゃいたくなるけど、私が言ったところでどうってことじゃないんですけど、コメントありがとうございます。はい、卒業して大学を移った1年後くらいにお世話になった先生が亡くなった報告を受けて、その日は仕事にならなかったのを覚えています。50歳行くか行かないかという年だった。そういうことありますよね。私社会学の先生がさ、うんうんうん、在学中、学生の頃、うんうん、社会学の先生でものすごく単位をくれないっていうので有名な先生がいたね。くれないんですね。そう、あの先生はなかなか単位をくれないよっていうんで有名な先生がいて、でその先生が講義を半分ぐらいやったところ、3分の2やるかやらないかぐらいのところかな、半分ちょっと過ぎたぐらいのところでいきなりお亡くなりになっちゃったのね。え？いきなり？うん、ご病気？そう、ね、その単位くれない先生がいなくなっちゃって、じゃあこれどうなるんだってなって、そうなります。でまあまあほどなくしてね、後任の先生がまあその授業を引き継いだんだけど、その先生も授業をまあカリキュラムをね全て消化し終わった直後にお亡くなりになって、立て続けにね、一つの講義に携わった先生が立て続けにお亡くなりになったっていうことにちょっと直面してね、なんかたたられてるんじゃないかみたいなね噂が立つぐらい。いやもう今完全にそう思ってました。私も完全に呪われてるって。いやー恐ろしい。びっくりした覚えはあるな。それは怖いですね。でもなんかやっぱそういう、いやスピリチュアルな話になっちゃうかもしれないですけど、そういう呪いみたいなのもやっぱどっかにあるんじゃないかなって思っちゃいますよね。そういう事象が起きると、まあ、続くとね、なんかね変な勘繰りをね押したりするんですけどね。まあ、いずれにしてもそのね一般的にはまだまだ若いと思われている人がいきなりのようにその旅立たれるとね、やっぱり何とも言えない複雑な気分になりますよね。それはね、なりますよ本当に。もうね、まあでもね、ご年齢がってなると多少なりともやっぱり、まあそうですよね、今まで頑張ってこられてましたもんねっていう気持ちになれるから、多分まだ
もちろんすごい寂しい気持ちとすごい喪失感っていうのは絶対的にあると思うんですけれども、それでもまだ心の落としどころが見つかりやすいと言ったらちょっと申し訳ないですけど、見つかりやすいところはあるかなとは思うんですけど、ちょっとやっぱり50代60代ってなってくると、特に今はまだ100年人生と言われるからこそ、まだ折り返しちょっと過ぎたぐらいじゃんってなっちゃいますよね。まあね、いろいろ人によっても違うんでしょうけど、さて、じゃあね、ちょっとここで CM 行く前に、はい、番組の紹介を久しぶりにお願いできますか。はい、紹介します。ここ石野隆三の極楽研究所は、知的な楽しいを極めるをテーマに、毎週月曜日夜22時ここ17ライブで配信をしております。主なテーマといたしましては、まあ、注目するテーマを掘り下げてみたり、石野隆三が、面白いすごいと思った方をゲストにお迎えしてお話を伺ってみたり、また朗読や語りをやってみたりと、とにかく楽しい、面白い、すごいと思ったことは全て話題にするような雑多な番組となっております。でこちらの番組、随時皆様からのコメント、ご質問お待ちしております。ワンセブンライブのチャット欄からの書き込みでもいいですし、今日はクラブハウスでも生配信しているということで、もしよろしければそちらの方もコメント等いただけますと嬉しいです。あとはあの X ですね、とかでハッシュタグ極楽研究所とかって言ってもらえると検索しやすいので、よければ皆様書き込みの方をよろしくお願いいたします。こちらの番組なんですが、再放送を、実は行っております。再放送の方は毎週月曜日、この本放送の前19時に、YouTube のプレミア公開で、行っておりますので、そちらは映像付きになりますので、クラブハウスで聞いていただいている方は、もし映像動きが気になるよっていう方、もしいらっしゃれば、ご興味ある方がいらっしゃれば、そちらの方もチェックしていただければなと思いますので、一つよろしくお願いいたします。以上です。はい、どうもありがとう。それではね、ここでちょっと CM です。 CM の後はどんな話しようかな、はい、ちょっと CM の間に考えようか。了解です。はい、ではちょっと CM です。CHSC ライブパフォーマンスストリート、どこからともなく一流の音声パフォーマーたちが集い、熱い遠隔ライブセッションを繰り広げるスポットがあります。体のあるところだけが今いる場所ではない。目を閉じればそこはパフォーマーたちの集うストリート。 CHST 遠隔ライブで検索してみてください。お風呂の後にを食べ食べ、裸踊りをしてみたら、お腹が痛い、お腹が痛い、そんな時にはポンピリン、痛い時にはポンピリン。おたふくせい、極楽研究所第144回は2024年3月25日月曜日夜10時からライブ配信します。今回のお題は、みんなお花見好きだよね。日本人のお花見好きは今に始まったことではありません。そんなお花見について自由気ままにお話ししようという回です。お楽しみに。さて、はい、次回は今回とまるっきり違うね、のんきな展開になりそう。そうですね、明るい話になりましたね。しようかなと思って、まあ、季節柄ね、うん、はい。さて、今ねちょっと CM の中ではちょっと触れてなかったんですけれども、はい、2つばかりちょっとお知らせの追加がございましてですね、今までねずっとこの番組の告知であるとかね、メールマガジンを配信してたんですけど、週1ぐらいで、ちょっとメールマガジンをやめて、おや、
LINE 公式アカウントに移行しようかな。すごい。ただ LINE 公式アカウントって無料で使える範囲があんまり大したことない、大したことないっちゃあれなんだけど、ただショップカードとかが使えるんでね、まあ情報流す方法はなくはないんで、その辺のところの使い勝手はなんかちょっと違う展開で、なんかね皆さんに還元できないかなと思ってね、LINE 公式アカウントに4月から本格的に移行することにしました。でもうすでにですねアカウントはできておりましてですね、もうすでにそちらの方は運用しております。なのでもしよろしければぜひぜひ皆さん LINE 公式アカウントね、今チャットの方に URL 貼りましたのでね、そちらの方からですね、登録していただけましたら嬉しゅうございます、ね。これちなみに、検索したら出てきます？今ね、URL 貼ったんで、その URL から QR コードが表示されるので、はい、もしくは、スマホだったらこの、URL にアクセスすると、LINE 入れてる人は、LINE の方に飛んで、登録できると思います。登録しました。ありがとうございます。ありがとうございます。早い。でですね、ショップカードっていうのもね設定してあります。で、公演をね3回見に来てくれたら、ちょっとプレゼントしようかなと。おお。そうそう。そんなことをちょっと始めました。実は前回の大工調べの公演からね、東京公演から始めたんですけど、東京公演の途中から始めた感じかな。慌てて。なるほど、してますと言った方が正確かもというコメント。早草さんも登録ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ね、でね、そちらの方からね、最新情報っていうメニューのボタンをタップしていただきますとね、その都度最新情報を見られるようにもしておきますのでね、ぜひぜひ、登録していただければと、ショップカードと一緒にね。で、プレゼントを持ってってください。公演見に来て。おー、はい、すごい、ね、まあまあそういう使い方こうちょっと面白そうだなと思って、ちょっと違うことやってみたくなったんでね。なるほど、はい、それからね、4月に入ったらですね、もう一人新たにうちの若いしアシスタントが加わる予定です。ね、わーやったー。はい、3人体制でお届けできるんじゃないかなと思っておりますのでね、またそちらは改めてご紹介しますので、お楽しみにお待ちください。はい、さて、今回はですね、寿命について考えてみるというちょっと固いテーマでね、話をちょっと始めて、なかなかねこうどう受け止めたらいいんだろうねというところをねずっとお話ししてましたけどね。そうなんですよね。全然現実的な話が一切できなくてごめんなさいって感じなんですけど。いや、こうなんていうのかな、そのこればっかりはね、コントロールしようと思ってできるものでもないんでね。なんか年取ってみるとわかるんだけどさ、多分諸角さんなんかはねあんまりそういうこうちょっと疲れたなとか具合が悪いなとかっていうことぐらいでさ、命の危機を感じることはまだないと思うんで若いから、そういう、いやいや、どうかな。私もさ若い頃はね、若い頃は今より若い頃はさ、ちょっと寝りゃ休めば治るなぐらいの感じでいて、実際まあその通りだったからこうして生きてるわけだよ。でそんなに深刻に思わなかったんだけどさ、最近ちょっと実はね年末年始体調崩してて、まあまあ公演の疲れとかねいろいろとこう思いに任せないことがこう重なったりなんかしてね、年末年始実はちょっと家で寝込んでたんですよ。まあ、今だから言えるけど。でね、その時にねやっぱちょっと起き上がれないかった時があって、で、ああ今までこういうその具合の悪くなるなり方っていうのかな、なかったなと思った時にね、やっぱり
その周りの同世代がね、うん、旅立っていくこともとも合わせて、うん、あ、なんか自分も一日一日大事にしておかないと、で無理をするとこうやりたいことをやり損なったまんま、これは体が動かなくなるとか、下手すればね、死んじゃったりするんじゃないかっていうことを真剣に考えざるを得なくなってきて、年を取るというのはこういうことなのかと思ったりもしたんだよ。なるほど。これはね、例えば5年10年ぐらい前までだったら、そんなことは多分考えなかったし感じもしなかったと思うんだよね。さすがにね、還暦すぎるとね、いろいろあちこちガタくるんだなと思って。なるほどね。いや、いやでも年齢とかだけじゃなくて、やっぱりその方の生活習慣っていうのもやっぱりありますからね。そうね、役者なんかやってるとさ、どうしたって生活ね不規則になるんでね、良くないなって思うことはある。だからなるべくね、なんだろうな、早く寝て早く起きたいなとは思ってるんだけどね。なるべく。まあ、ね、どうしてもね、その時間にこう今日今やっておかないと、今やらないと意味がないっていうことも、まあもちろんあるんでね。宣伝とかってタイミング大事だからね。そうですね、タイミング逃しちゃうとあんまり効果がないって思うと、どうしても無理をせざるを得ない状況になったりするわけだよね。確かにそう言われるとそうですよね。作家さんなんかはさ、やっぱり作家活動されてる方とかっていうのは締め切りとかがあったりするからね。そうなんですよね。あとはね、やっぱりそのこうパフォーマーなんかで言うと、日本ってさ、そのなんだろうな、芸能とか芸術に対するそのギャラ安いんだよね、むちゃくちゃ。だからその本来のその芸能以外のところで稼がなきゃいけないとか、たくさん仕事しなきゃいけないとか、時間がない中でさ、自分の芸も磨かなきゃいけないとかっていうことになるじゃない。そうですね、ね、そうするとどうしてもそこに無理が生じるっていうのはあるような気がしてね。いや、確かにそれはこれ良くないなって。例えば海外でね、その音楽家の方が、この海外だと、海外で活躍しているその音楽家の人なんかはコンサートだけでこうやっていける。だけど日本でそういう活動をしようと思うと、そのコンサートので得られる収入が非常に低くて、でどうしても学校の先生とか何かこう副業的なことをしないと活動が維持できないっていうことあったりするんだよね。そうすると自分の芸を磨く時間は当然削られていくわけだよね。そうですね。でこれは役者もそうでさ、やっぱり教える仕事とかを始めちゃうと自分の芸を磨く時間ってその分減っていくから。確かに、ね、その仕事っていうのはその自分が持ってる、その時持ってるものを出すだけのことで、仕事の現場で何かこう、なんていうかな、スキルが向上するとかっていうことは、表現力が磨かれるとかっていうことはあんまり考えにくいんだよね。それは離れはしていく、離れはしていくから、なんていうのかな、身のこなしは慣れていくんだけど、じゃあ芸そのものの質が上がってんのかっていうと、私はそこに対しては懐疑的で、慣れてはいくんだけどね。だから芸を磨くっていうことは別に時間を取って、仕事とは別にちゃんと時間を取ってやらなきゃいけないなって、まあそういう意味も兼ねてね、舞台立つわけだけど、だけどそういう、例えばね、日々毎日さ、体操したりとかトレーニングしたりとか、発声とか滑舌のね基礎訓練をしたりとかっていう時間を毎日十分に取りつつ、ね、その日々の活動をしていけるっていうぐらいに時間的なゆとりがないと、ね、芸の質も上がらないし、
それは間違いないですね、っていうのがあるじゃない。ありますね。でそこをなんとかしたいと思う人ほどやっぱ無理しがちなんだよね。だそういうところがねこう豊かになっていって、みんな時間的なゆとりがね、それ仕事っていう意味だけじゃなくて、時間的なゆとりがこうできていかないと、なかなかこうなんていうのかな、みんながこうね無理をしがちになっていくと ね、 そうなんですよね。健康を保つっていう意味では難しいっていうことはあるのかもしれない。いやありますよ、ね、頭では分かってるのよ。みんなね、それはね、あの規則正しい生活したいと思ってるし、ね、あの心とか体に負担があんまりかからないようにゆとりのある生活したいと思ってるんです、それみんなね。いや、そりゃみんな思うことは同じですよ。で、ね、その自分の技術を磨きたいとかさ、ね、もっとこんなことしたいとかっていう気持ちきっとみんなあると思うんだよね、それはどんな、表現者であっても。そうですね、なかなか現実がそれをこう日本はねなんか許してくれないというか、まあ、難しいというところがあるどうしてもみんな無理しがちだよなっていうね。そうですね。なんかあとなんかこう高度成長期の頃でしたっけ、なんか働き続けてることが正義みたいなあったあった、確かにそういう、ね、ありましたよね、その男はずっと稼いでくるものだみたいな、家にはいないで働くんだみたいな、なんかね、24時間働けるってか働いてるのがなんかいいことだみたいなね。そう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 、でもあれってね、今から思うとそのお金が回ってたから、そういうバカなこともできてたんだよなみたいな、そのお金と人や仕事がねこういろんな意味で世の中がこう回ってたから、そういうバカなことをしてても無茶なことをしてても世の中が回っていたのかな。あとはねやっぱり、無駄なことができた、誰かなんかなん会社の中でさ、あいつ何やってんだよ、あそこの部署がみたいなのがさ、意外とそのヒット商品を生み出したりとかね、そういうなんかこう本当は遊んでるわけじゃないんだけど、傍から見てると遊んでるようにしか見えないような要は一見すると無駄なようなことをする余裕があった時代だから、なんかそれをまたどっかで楽しんでるみたいな空気感ってあった時代は確かにあったね、バブル崩壊する前とかはね。なんかそう考えると今ってなかなか楽しんで生きるってことがそもそも難しいなって気持ちにちょっとなってしまいますよね、どうしたって。余裕がねみんなない、その時間に余裕がないってさ、そのお金に余裕がないからたくさん働かなきゃいけなくなってて、で時間に余裕がなくなるんですよね、っていうね。今回ね私公演終わったばっかりだけど、その若い子たちに見てもらいたいなと思っていっぱい声かけたのね、だけどみんなをお金と時間に余裕がないんだよ、お金がなくてごめんなさいっていう断られ方結構したんで、若い子たちから余裕ないんだなと思って。いやでも本当に余裕はないですよね、なんかね、おかしいな、昔より稼いでるはずなのにな、前と変わらないみたいな、そういう状況じゃないですか、全てにおいて値段が上がっていってるっていう状況があるので、値段上がってる割には給料がそれほど上がってないんで、そうそうそう、だから結果としては貧しくなってんだよね。そうなんですよね、だからなんか、で周りのね、例えば海外に目を移すと日本国内はもうそんな状態だけど、海外はさ、例えばこの 2,30 年の間にね、その GDP とかが 1.5 倍とか 1.8 倍とかってこう伸びてるのに対して日本はずっと停滞してるからね、だからその中でこうみんなねなんとかこう生き延びようと思って頑張ってきてるから、それはいろいろと余裕がなくなってるんでしょう。
まあ、良くないなと思うよね。いや、良くないと思いますよ。まあ、でも子供の根源はちゃんと皆さん理解していただかない限りは治らないだろうなとは思いますけれども、うん、まあ、とにかくこの貧しいのを何とかしてくれって感じだよね。お金とか物とかが回ってないっていう、そのみんな余裕がなさすぎてね。何とはオピラには言わないですけど、まあ、間違いなくあの辺りが悪いんではなかろうかっていう風な気持ちはふつふつやっぱりこう抱いてしまうところはありますよね。まあ、例えば GDP 換算にすると日本の最低賃金ってまあ1500円から1800円ぐらいないとそのいけないんじゃないのっていう人もいるんだよね。いやー、ないといけないんじゃないんですかね、というか、うん、でもそうすると今度逆になんだ、会社として持たないところがたくさん出てくるっていう話もあるじゃない。そうなんですよね。でそうかというと人手が足りないって言ってるところもあるわけだよ。これってどういうことなんだろうなと思ったりしてね。いや、まあ、まあ十中八九、うん、あの辺りが、ままあ、間違いなく間違ってるんだよねっていう気持ちしか私はないです。あ、はやぶささん、稼いでも支払いとかですっ飛んでいくので趣味とか、娯楽とかにはなかなか使えない。いや、本当そうですよ。すべてが値上がりしてるのにどんどん手取りは減ってるんですから。そう、ね、まあ、いわゆるね、よく可処分所得なんてねしますね。その自由に使えるお金ね、うん、そういうところに余裕がなくなっていくとね、みんなだんだんこう救急してきちゃってね。いや、心もすさんでいきますよね、そもそもそういう余裕がないと、うん、だ、忙しい人はでも逆にべらぼうに忙しくなっちゃってたりするじゃないさ。そういう人たちがこうやっぱり若くしていってしまったりするのかななんて思わなくもないけどね。なんかこう多忙に迫られてっていうやつですかね。なんかね、みんながみんなこうなんか余裕がなさすぎるのかなっていう。まあ、余裕を作らせてもらえてないんじゃないのかなとは思いますけどね。普通に生活をしていて余裕が持てるっていうのが多分一番の理想なんだとは思うんですけど、普通に生活してるはずなのに余裕は持てないみたいな。時間ってのはさ、資産だからね。誰にでも平等にある資産だから、そこに余裕があるかないかっていうのは結構大きな話なんだけどね。そうなんですよね。余裕を持ててる人がいわゆるなんか勝ち組だなんだのっていう話になってきちゃうんだろうなと思いますけど。そういう人もいるんでしょうけど、全体的に見るとなんかみんな余裕がなくてね、でもその頑張らないわけにはいかないというところで一生懸命やってるのがこうだんだん無理につながってね、で若くしてこう体壊しちゃうとか無理がたたってしまうとかっていうことでもって亡くなる人が多いのかななんてふと思わなくはない。実際どうだか分かんないよ。実際はどうだか分かんないんだけど、まあ、でもそう思ってしまう瞬間はやっぱりありますよね。あまりにもこう続くとね。そうですね。いやーね、なんかこう本当に息苦しい世の中になっていってるなということは日々日々なんか感じちゃいますよね。まあ、ね、いろいろなことが、まあ、この特にこの4年ぐらいの間はね、特にその感染症がね、新型コロナというちょっと今まで経験のない感染症が流行っていることもあってさ、こうちょっとそれ一般的な状況と比べるのはちょっとね、比べていいのかどうかとか、なんかその辺のところはわからない、ちょっと難しい判断が難しい状況ではあったことは確かにあったんでね、だからもしかしたらね、そういうことが影響があったからということなのの可能性もあるっちゃあるのかもしれないんだけど、わかんないけどね、ただあまりにもこうね、続くともしかしたら何かこう世の中の仕組みとしてなんかどっかおかしいのかもしれないなんて思いたくもなるよね。いや
やもうおかしいと思ってしまっています、正直言うと。もう思っちゃってます、絶対おかしいよって思うところが本当にいっぱいあって、わかんないんだよね、その本当のところがどうなのかとかね、その辺はよくわからないんですけど、ここまでそのね続くとね、なんだろう、何かおかしいんじゃないかなっていう、その 社会全体のありようとして何かおかしなことがあるんじゃないかとか勘ぐってしまう、あくまでも勘ぐってしまうっていう程度の話なんだけど、まあまあね、そうですね、まあでもそういう部分から何かの気づきにつながるパターンもあるとは思うんで、勘ぐりは決して悪いことではないんではないかなと勝手には思いますけれども、まあね、実際どうなのかっていうのは分かりませんけど、ただね、なんかやっぱりみんな余裕がないんだなって。そうですね、余裕がないからこそ本当に些細なことでのいざこざもあるんだろうなっていうふうにも思います、やっぱり。そういうところね、本当に、まあまあ、寿命とはねちょっと直接関係のないとこだけど、ちょっと関係ないですけど、なんかね、そういう本当に些細な部分で誰かを傷つけ、そしてそれが誰かに飛び火し、そして最終的にそれが誰かの命を奪うことになるっていうことも結局あるじゃないですか、まあストレスがね多いっていう、その世の中普通に生きてるだけでもこうストレスが多いとなるとね、あのそれは健康第一だってみんな頭で分かっててもね、なかなかその健康を維持するのももしかしたら気づかないうちに難しい世の中になってるのかもしれないっていうねことはあるかもしれない。そうだと思います。さて、はい、まあね、ちょっと今日はなんかこう特別にこれを言いたいとかっていう話があってこのテーマを選んだわけじゃなくてあまりにもこう同世代がね亡くなる、自分より若い人が亡くなるということが続いて、なんかちょっとどっか頭の気持ちの整理をね、つけたいなと思って、こんなテーマを選んでみたんですけど、なるほど、まあ、案の定なかなかなんか取り留めのない話になってしまってすいません。すいません、いや私もちょっとそれでちょっと取り留めのない話に加担してしまったかもしれないですけど、ね、はい、すいません、はい、まあなんだろうな、やっぱり世の中にこう余裕がないとねっていう気がしてきた生活がまず豊かにならないとってことですかね、もしかして。そうそう、時間に余裕ができるってことはお金にも余裕がないとなかないかね、時間にもう余裕できないからね。そうなんです、睡眠はとにかく大事だと。誰がってことじゃなくてみんながね、そうみんながです、世の中全体としてね、はい、みんなこう自分の時間をゆったりと持てるようになっていかないと。そうです ね、いろんな意味で辛い、それがこう、まあ、精神的なことであれ、肉体的なことであれ、しわ寄せとなってくるってことはあるのかもしれない、いろんなところでね。そうですね、はい、なんていう気がしてきましたはいですね、ありがとうございます、ね、皆さんね、どういうふうにお考えになるのか、ね、また番組終わった後でも結構ですのでね、もしお聞かせいただけたら嬉しゅうございます。はい、さあさあ、はい、今日はねちょっとなんか難しいテーマというかしんみりとした話というかね、になってしまいましたけれどもね、次回はね季節的な話題で、もうちょっと頭使わないで他のお届けできるんじゃないかなと思いますんでね、それから、4月に入ったらですね、また、はい、東西の音声表現者でやってみるシリーズを再開したいと思っておりますので、そちらもお楽しみにしていただければと思います、ね、はい、はい、それじゃあ今日はこの辺で、お別れということにしましょうかね、はい、エンディングのテーマの後でまたお目にかかりましょう。
それでは今夜はここまでということにいたしましょう。また来週の月曜日夜10時にお目にかかりましょう。おやすみなさい。おやすみなさい。良い夢を。